どうも、アイチです。センター試験、ついにね、今週末になりました。高校入試に関しても、私立入試がもう始まっていくので、もう入試が直前ですね。かなりこう、ナイーブな気持ちになっている方も多いと思うんですけど、自分もともとね、性格上ものすごく気にするんです。いろんなことを。落ち込みやすいですし、ネガティブだしっていうね。で、もうちょっとで35歳になるんですが、35年生きてきた中で、一番自分の気持ちを切り替えるのを努力した日っていうのがあるんですね。それがセンター試験初日から2日目までの夜です。このあの日ほど、切り替えることに本気になった日はありません。でセンター試験は初日にですね、やらかしたんです、自分は。で、しかもその、まあ、学芸大ってとこに行ったんですけど、国公立の2次であまり自信がなかったので、センター試験で逃げ切れなかったらもう絶対受からないっていうのがもう分かったんですよ。その当時の成績上。でそれをしかも初日の得意科目でやらかしたと思ってて、でもめちゃくちゃグレました。その日グレたというかもうほんとふてくされたんですよね。親にも当たりましたし、かなり、はい、そういうのがあったんです。で、その時にいろいろ考えたわけですよ。で結果的に切り替えられて2日目もね、こうフラットな気持ちでとかいいモチベーションで行くことができました、自分は。でそこに至った考え方があって、これは皆さんにも当てはまるかなと思って今回喋ろうと思うんですけど、その悩んだって泣いたってしょうがねえじゃんっていうのがまず一個です。まあみんなも分かってることです、これはきっと。今悩んでて集中できないとか、なんかこう自分がね、その向き合えない勉強とみたいな方もいると思うんですよ。でそれは分かります、自分もそうだったんで分かるんですけど、それをやったところで成績伸びないんですよね。ベッドの上で例えばこうゴロゴロしながら悩んで、まあ涙を流す方もいると思います。そこで涙を流したって成績は上がらないんですよね。いや分かりきってることだと思うんですよ、これしつこいですけど。っていうのがまず一個、それを自分に言い聞かせたんです。しょうがねえじゃんっていう。でもう一個あって、これが今まで頑張ってきた、大事なところで噛むんだよね、頑張ってきた自分を否定するのはやめろよって自分にめっちゃ言い聞かせました。当然センターの日初日やらかしたと思って、しかもすげえ努力した科目でやらかしたと思ったから、その努力自体が無駄だったとか、何やってたんだろう自分ってめちゃくちゃ思いましたよ。ただその自分自身にも思ったことですし、実際に塾講師やってる時にね、その生徒に言ってたことでもあるんですけど、みんな頑張ってきたんですよ。この3ヶ月間ちょっと思い出してください。直近の3ヶ月でいいです。寝てました、ずっと3ヶ月間。違うよね。多分いろんなことを悩みながら勉強したと思うんですよ。勉強机に座ってペンを持ってやろうと思っても受からないんじゃないかな、あれもこれもって考えて悩んでるうちに1時間経っちゃって、私何やってんだろうって思った日もあると思うんですよ。勉強して下向いた瞬間に涙が伝ってた日もあったと思います。そんな日もあるんだと思うんですよね。いいんです、そうやりながら頑張ってきたんですよ。合格したくて、志望校に受かりたくて頑張ってきた、いろんなことに悩みながら頑張ってきたから不安なんです今。どうでもいいと思ってる人はあなたみたいに悩んでない。だから頑張ってきたの、それを否定するのはやめな、もって思ったの、自分自身にね。で生徒にもそれを言ってた。特に自分はね、その塾講師やってる時は目の前で、個別指導にいたからさ、目の前で努力してるの知ってるから、俺の方がお前のこと知ってるよって、頑張ってきたの、お前がどんだけ自分を否定しようともこっちは見てんだって、頑張ってきたんだって。ここの画面越しだからみんなにはそれは言えないけども、確かにみんなの努力をね、直近で見てる、間近で見てるわけじゃないからさ、だからみんなが自分自身を否定してしまったら、こっちの肯定は届かないかもしれない。ハイチがあだこだ言ってっけどさって、いや私はサボってたんだって言われたらそうかもしれない。でもね、この動画を見て悩んでて、この動画を見てる人ってそんなことはないはずなんだよ。本気で頑張ってきたから今悩んでてこう思ってんだって。だったらさ、これまで多分たくさん否定してきたはず、自分のことを。私なんて、俺なんてっていっぱい否定してきたと思うんだけど、もう認めてやんなって。頑張ってきたんだから、だったらその努力した量が足りてたかどうかは分からない。それは受験やんなきゃ分かんないんだって。合格したら足りてたって思うでしょ、受かったら足りなかったって思うかもしんない、そうかもしんないけど、受けてみなきゃ分からない。だったら今日まで努力して頑張ってきたことを、頑張ってきたんだって、やってきたよって、そろそろ思ってやろう自分に対して。そしてそう思うことによって、今までやってきたことをぶつけるしかないじゃんって。入試でセンター試験もそう、
高校の私立入試、まあ、その後の本番の公立もそうだよ。そこまでで頑張ってきた自分の努力をぶつけるしかないんだって。100レベルまでしか上がってない方は100レベルまで力しか出せないんだよ。いい？だからもう否定するのはやめよう。頑張ってきた自分を認めてあげよう。もうそして今までやってきたことを一つでも多く、100レベル達してる人でも100レベル出せないんだよ。いろんなことがあってモチベーションが下がったり、慌ててしまったりとか、俺みたいにね、学芸の前期落ちたんだわ。俺体調崩してて、まず自分が悪いんだけど、熱を出しててもう頭真っ白になって一問目から解けなかったの。二次が、数学が、後で振り返った時にクソ簡単なんだ問題が、それが出てこない公式が、もうあれほど冷や汗かいた日もなかったけど、いろんなことが加味されてパフォーマンスが出せないこともあるんだよね。でもそうならないためにもやっぱり自分を信じてあげなきゃ。そう、それは頑張ってきた自分をね。なので、あと数日間何やったらいいですかみたいな話も言われるんですけど、できる限り思うことは新しいことやらない方がいいです。新しいことやっていくと、あ、これもわかんない、これもやってないって慌てちゃうから。今まで自分が頑張ってきたところよりも、今できてないところに目がいっちゃうから。そうなるぐらいだったら、今まで頑張ってきたこと、覚えてきたことを、それでも忘れてるから、人だから、人間だから、忘れるんだから。あ、これちょっと忘れてるみたいな。それを再確認していくっていう作業をしていきな。でもそれを、例えば睡眠時間削ってとか絶対しちゃダメ。ちゃんと睡眠時間取って、寝れない方もいると思う。ね、不安で寝れない方もいると思うんだけど、そこはしっかり、まあ寝れなくてもいいっす。極論、寝れない自分が悪いって思っちゃうぐらいだと寝れなくてもいい。と思うけど、その自分の気持ちをフラットに持っていく。やってきた自分を信じてやるしかないじゃん。やるしかないよねって、頑張ってきたよねって。自分自身で一番それを言ってあげてください。自分はここの画面越しで言うことしかできないんですけど、でもそれを思ってるので、ぜひそういうモチベーションで向き合ってもらえたらと思います。受験なんで全員が合格することはないです。はい、それは分かってます。分かってるんですけど、この動画に出会ってくれた方、特に普段からね自分の勉強動画とかを見てくださってる方の一人でも多くの方が、後悔のない受験、後悔の少ない受験、やりきったぞって、合否は分かんないです、でもやりきったぞって、頑張ってきてよかったぞって思う受験になることを心から願っておりますので、あと数日間体調管理気をつけてね。自分みたいになっちゃダメだよ。本当に後悔するから、体調崩すと。そうならないように体調管理しっかりやりつつ、メンタルコントロールです、自分の気持ちのコントロールもやりつつ、今まで頑張ってきた自分を信じて見てきてもらえたらと思います。ちょっとまとまりない話になってしまったんですが、ちょっとね、言葉がちょっとね、うまく伝えられなかったともあるんですけど、少し何かを感じてもらって、頑張ろうって思ってもらえたら幸いです。それでは以上です。ありがとうございました。